雪。ああ、止めて止めてテレビ。ああ、浮き上がってる。ああ、すごい。やっぱりケントの誕生日には雪が降るんだ。スノー。はい。車のおうち4人家族。ではこれからちょっとコーヒーを飲みに行ってまいります。お世話になりました。ありがとうございます。赤い通信撮ったよか。黄色いね。歩いてたらすごい景色です。鬼の洗濯岩からの、なんかもうヤスの木だらけの島からの鳥居。こういう観光地っぽいところ久しぶりだね。なんかあった？奇跡だった。バーツだね。こんなのはオーストラリアでは見てないかもしれない。自分でやるの？そういうの。払えたまえ、清めたまえと唱えながら、左右左と自分を払う。へえ。やりすぎやった。そうです。これ回すの。ご飯を置いたりする。え？一円ぐらい入れこうかな。うわあ、なんか。ぐらいの意外と、あ、どうだろうね、ね、意外と結構嘘だなと思ったの。みんなの願いが近くに叶うか、ちょっと時間かかるか。なんか楽園を感じるね。ジュラシックパークみたいな。何も知らずに来たんですけど、すごい素敵な神社です。ここが青島の中心だそうです。一円があるマサゴの海海の海海海願い事を叶える。あ、本当だ、お金だ。キュート。瓦をさ、投げてさ、願い叶える。こちらの瓦を買って願いを込めてあそこに投げる。ここに入ったら願いが叶うということらしいです。どうぞ。
の意外と軽いよ。割れれば開運厄除け、中に入れば心願成就、願いは叶うって、うん、みんな叶うんだよ。ゴー。違うよ、あんなか言わせて。そっか、ゲ。意外とね、軽い、うん、そう、ブン切っちゃう。はい、の方がよく絶対言わない。立ち直りたいな。高い。割れた。割れた。全部高く上がった。いけ。うまい、うまい。俺と同じぐらい。カフェ文化ってすごいんですかね。本当ですか。シドニーもなんか、ね、ここ最近はメルボルンにこう肩を並べるぐらい、へえ、ね、行ける予定なら行ったら、え、行けます、全然余裕で行きましょう。でバリスタやっててみたいなことになって、で確かに、あ、難しいです。はい、おう、余計な。そう。ピアノビーチ。あ、おいしい。あの、うま、ティーバッグでそのちょっと。どこで？めっちゃ美味しいよね。遠いよくない。向かい何したの？脇あった。だと思った。美味しい。皆さん、九州のアイスといえば何が浮かびますか？そうです、私の場合はブラックモンブラン。オーストラリアでも似たアイスがありました。ゴールデンゲイタイム。ゲイタイム？ゲイとは昔楽しいという意味だったそうです。やっぱり私の中ではブラックモンブランが一番。オーストラリアにあったやつは、食べて食べて、車のうち4人家族。